はい、獅子座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は9月前半のタロットリーディングと星の補足説明をさせていただきます。ではよろしくお願いします。やっとね8月の末になり、水星逆行も終わりましたし、金星もねまた星座が変わって、獅子座の皆さんにとっては社交性がアップする、人との会話が楽しくなるっていう流れがありますので、ちょっとそれを踏まえてカードを見てみましょう。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ジャッジメント、ワンドの8、カップ9逆、カップナイト逆、ジャスティス、女帝逆、ペンタクスナイト、気をつけることは対策が死神と、ソードのクイーン逆と、オラクルはカップの2です。いいですね。やっぱりなんかこう人との関わりが非常に楽しくなりそうな感じがすごくこのカードからしてきますね。星で見るとこの9月の前半っていうのは、その自分の価値って何だろうみたいなことをもう一回考えやすい時なんですね。ちょうど今9月のね3日に新月があるんですけども、この新月の時っていうのは非常にこうちょっとすごく全体的にはね実務的なエネルギーが強くて、しっかりこなしていこうとかコツコツやっていこうみたいな、そういう耕していこうみたいなエネルギーが強いんですけれども、獅子座の皆さんにとってはそのエネルギーを自分の価値っていうものをもう一回見直そうとか、本当にこれでいいんだって思えるように何か努力していきたいみたいな、そんな流れになりやすいんですね。で、表面的なことを言うと、何かもうちょっとお金を貯めたいなとか、どうやって稼いでいこうかなとか、すごくその現実的なお金っていうところに焦点が当たる方もいらっしゃれば、または自分の価値っていうね、自分にはこれがあるとか、自分はこれができるとか、自分の存在そのものに価値があるっていうことをそれを思い出すために、何かいろんな出来事がね今現実起こっているかもしれませんね。一般的に起こりがちなこととして言うと、その自分の価値っていうのをもっと認めたい、自分で自分のことをもっと喜ばせてあげたいと思っても、いや現実的にはこれだけお金がかかるなとか、または誰かからの視線を気にしてみたりとか、誰かに何か言われるんじゃないかなって気にしながら自分の価値っていうのを密かに温めているみたいなことが起こりやすいんですけれども、ただ全体を通してね、やはりこの獅子座の皆さんって今9月末だけじゃないんですけど、こう自分がこれからどんな道を行きたいかって、こう大きな視点で大きな視野で自分の人生を捉えて、自分の人生をいい方向に軌道修正していくっていう流れがあるんですよね。でしかもそれが一人でコツコツ頑張りますっていうよりは、他者との関係を見直しながら、人との関係を見直しながら、人とどうやって関わっていくか、どんな人と付き合っていくかっていうことをで自分が鍛えられながら大きく成長していくよねっていう流れなので、その中でおそらく人との中には人との摩擦に感じる方もいらっしゃるかもしれないし、または楽しい人間関係っていうふうに思うかもしれないんですけど、その中で自分をどれだけ見失わずに、自分の良さを見失わずに関わっていけるかっていうのがテーマなわけです。でそれがちょっとそのエネルギーを細分化してみたら、もっとこれを大事にしてみようとか、この時期はこれにこだわってみようとかっていう形で、何か自分のこだわりが強くなったり、すごく自分の味覚もなんかこだわってなんか変化があったりとか、そういうのが五感にねいい刺激が来やすいっていうのがあります。でカードで見ると、すごく何か願っていたことがやってくるみたいな感じがあり、おそらくですけど、その自分の価値っていうものをなんとなく見失っていた。一般的にはねよくあるのが、人から頼られたりとか必要とされると、私って求められてると思って、頑張るっていう、喜んで頑張る、誰かのために頑張るっていうのができたのが、なんかあれ今人から求められてないんじゃないかみたいに思うと、急に不安になったり、私って何なのかなとかって思いがちかもしれませんけど、他者にも認められるとか認められないとかではなく、やっぱりこういうことをやりたかった、そうそう私こういうのやりたかったっていうことを思い出すような出来事があるような気がするんですね。でそれがまた突然やってくるっていう感じがあるんです。なんかこう探して見つかるとかではなく、タイミングとして突然入ってくるみたいな感じがあります。なので非常にそれは嬉しい申し出だったりとか、自分にとってもそれいいなってすごく思う。だけど何かそこに素直にそれを喜んでわーいっていうよりは、
本当にそれって私にできるかなとか、それって大丈夫なのかなみたいに100% その自分に今与えられているチャンスっていうものをなんか信じきれないみたいな感じもちょっとありますね。それは他者を信じきれないのか、もしくは自分を信じきれないのか、どっちかわからないですけど、ただ星の流れでは今自分を信じてよみたいなね、自分の価値をしっかりと見つめてよっていう時なので、私ができることはこれだとか、私のいいところはここなんだということを忘れないようにしてくださいね。そこさえしっかり持っていれば、どんなことでもこなせますし、どんなことでもうまくいくって感じがします。そして人間関係は非常にこのカードで見るといいのでね、なんかカードだけじゃないんですけどね、この9月、8月30日以降というのは冒頭で申し上げたように、金星という社交性とか華やかさとか美しさとか喜びっていうものが人との交流の中であるよとか、人とのコミュニケーションとか勉強とかもそうですし、移動もそうですし、何かね流通していくものとか関わっていくことが楽しくなるねみたいな流れがあるので、実際に人と関わる機会多いんだと思います。でそこでうまくこなしてますね。獅子座の皆さん、うまく相手と合わせながらこなしてるし、すごく楽しいって感じが出てますよ。ぜひ楽しんでください。前回もねもっと楽しんでいいよって感じありましたけど、今回もそんないいのかなとか思わずに楽しんでねって感じすごくあります。やっぱり毎日の生活とかね、人生ってやっぱり長い目で見ると山あり谷あり、いろんな時期がありますけど、この楽しい時に喜びを十分に自分に吸収させてあげる、記憶させてあげるとか、喜びによって自分が膨らむとか緩むっていうことを経験することによって、またしっかりとこなしていこうっていうこともできるので、なんとなく見てる感じでは9月に入ったら途端になんか嬉しいことがいっぱいあるとか、なんか途端になんかいいのっていうぐらいなんか喜びがいっぱい入ってきて、それでどうしようなんかどうしようどうしようって言いながら楽しく過ごしてるみたいな感じです。でいいのかなこんなんでみたいな思うかもしれないんですけど、喜びの中で自分がリラックスして自分をきちんと認めることによって、しっかりとまたね何か大事なものを構築していきますよっていうふうに言われているので、現実的にどうしようお金とか思ってらっしゃる方も、まず喜んで今この状態でも十分満たされているっていう感覚の上に、じゃあどうやって稼いでいこうとか、どうやって何を続けていこうっていうのが分かってくるよって感じです。そして、オラクルが何よりもね、このやっぱりカップの2ということなので、非常に誰かと向き合っているとか、愛情があるっていうのかな、優しさとか思いやりとか気遣いとかをお互いにし合っているよという感じなので、楽しい交流があると思います、ここにね。で自分も素直に自分の意見を言ってみたり関わってみることで、もっとそれが流動的に動いて広がっていくって感じがあるので、変に自分からシャッターを下ろすっていうことはしない方がいいかなというふうに思いました。この対策のところでちょっと死神というカードも出ているので、一つのね私思うには特にですけど、この8月の水星逆行期間にぐるぐる考えていたこととか、やっぱりこうした方がいいんじゃないか、やっぱりあれはやめた方がいいんじゃないかみたいな思っていた、そのぐるぐると展開していた自分劇場が終わるっていう感じ、それは終えてくださいねって感じもするし、その変に、傷つくことや面倒くさいことを避けようとして距離を置くことによって自分を守ろうとしていたかもしれませんが、本来の獅子座さんの持ってるエネルギーって人の後ろに隠れたり逃げたり避けるっていうのはあなたらしくないですよねみたいな感じのエネルギーですよ。これはそんなメッセージが来てます。本来の自分らしいエネルギーって何って言ったら、何かについて自分は自信がある、これは私の好きなことですみたいな、そのエネルギーで人と関わっていってくださいよって言われてる気がしました。ちょっとこれを踏まえた上にね、お仕事のこと見てみようかな。はい、仕事ね。また出ましたね、ジャスティス。ペンタクル3。
法王ということでいいですね。なんか精神性が高いって感じ。単にお金のためにやりますとかっていうよりは、なんか自分が本当に携わりたいものに携わったり、今やってることに本当に価値があるんだっていうふうに、精神的にも気持ち的にもとても納得できる仕事をやっていきますみたいな感じがすごくあります。でこれもなんか下手に押し出していくっていうのではなく、おそらく何かこの9月の頭とかに前半に入ってくるお話だったり仕事の話っていうものが非常に自分にとっても嬉しい話だったり、なんかこう自分が整うみたいな感じがあり、でそれはどれだけ収益が上がるからとかっていうことではなく、何か自分の深いところにある思いが満たされるんだって感じがするんですね。でそれを満たすために誠心誠意自分はその仕事に携わりますよとか、自分ができることをやりますよっていう感じがあって、非常にいいです。いいって何がどういいかというと、非常に精神的に安定していて、やってることにいい意味も見出しているし、表面的な意味だけじゃなくて深い意味をも見出して、自分自身というものをそこで生かす、そして自分が貢献できていることにも喜びを感じる、で他者にもそれを分け与えている、他者からも受け取っているみたいな形で、ものすごくいいいいエネルギーを感じます。なのでもしね、今仕事ないですっていう方もしいらっしゃったら、ちょっと開いてみたらいいかもしれません。何かすぐ仕事が入ってきたりとか、自分も応募してみたらすぐ決まったりっていうこともあるかもしれません。そしてがむしゃらに頑張るとか挑戦するっていうよりも、本当に自分が望んでいること、こういうことやってみたかったんだとか、こういうのが好きなんですっていうことに携われるチャンスがあるなって感じがあります。非常に守られている感じがします。はい、そして、人間関係見てみます。人間関係すでにねいい感じですけどね。ソードのプリンス、戦車、カップエースということで、なんか人に対してすごく強いエネルギーがありますね。これは今年ねずっと他者を通して、特に1対1の人間関係を通して自分の感覚っていうものがものすごく鍛えられたと思うんですけどね。でそれが一時休止というか、ちょっと9月の2日からまた冥王星が逆行しますので、こう争っていたこととか問題だと思っていたことっていうのはちょっと休止したりとかね、そういう感じあるんですけど、何か獅子座の皆さんの中で誰かとの関係性の中でこれを絶対に伝えたいんだとか、分かってもらいたいんだみたいな思いがあるのかなって感じがします。それはいいですよ。それ伝えてみてください。すごくね、他者とさっきね全体のところで言われたように、何か自分が引いたりとか傷つかないように遠慮したりとかっていうよりも、一対一の人間関係とか、人間関係というカテゴリーで見た時に挑みましょうみたいな感じがあって、挑む準備できてますって感じがあるので、ぜひ言ってください。その怒りをぶつけるとかではなく、自分の要求や自分が思っていることを表明することによって解決するはずだ、必ずいい方法が見つかるはずだ、必ず相手も言い分があるだろうし、何か一緒にね解決していく道が見つかるはずだっていう形で進んでいってください。そうすると実際に見つかるっていう感じが出ています。これは戦車というカードで、非常に難しい問題だったりとか、難しい状態であっても超えていけるよって、超える覚悟もあるしバイタリティもあるよねって感じで言われていて、でその後にカップのエースということなので、言ってよかったとか、やっと分かってもらえたとか、突破したみたいなね、なんかそういうのがあります。だからふつふつとした思いがある方はぜひ伝えてみてください。今すごくそれを人とね向き合うのいい時だよって言われているので、これはパートナーであったとしても、家族関係であったとしても、友達でも何でもね、関係性としては非常に何かを超えていくんだなって感じがしますはい。そしてちょっと最後オラクル見てみましょうか。獅子座さんね。クレンジングというカードが出ました。このカードを見て何かしら感じることがあれば、ぜひ皆さんもね自分の直感を使ってメッセージ受け取ってみてくださいね。いいですね。ムーンライズということで、やっとなんか
奥の方にあった思いとかこう密かに抱えていた感情っていうものをやっと出せるねみたいな感じがします。綺麗になっていく、自分がモヤモヤっとしていたものが晴れていくっていうのもあるし、ずっと奥底に眠らせていた感情っていうものをやっとこの時出せるねっていう感じがするので、非常に清々しい感じですねこれね、いい感じです。ぜひ楽しい時間をお過ごしください。もし何かしら今回のリーディング分かりましたとか良かったですという方は、ぜひいいねボタンやチャンネル登録、コメントで教えていただけると嬉しいです。ではまたすぐにお会いしましょう。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。